藤さんの、はい、あ、じゃあちょっとこちらで、さっき作ったんですけど、はい、IP テーブルズって使ってます？使ってる人、あ、もう皆さん使ってます。田村さんは使ってないですか？使ってないです。使ってないですか？なんで使う？マジですか？え、使わない。だってまずモータルルーター BSD だったりするから。あー、なるほど。パケットフィルター、あ、そういうことですね。フィルタリングはしてるってことですか？僕実は、まあ、セキュリティの IP テーブルズ、 IP テーブルズってどの、まあ、もう皆さんご存知だと思いますけど、アドレスコードとアドレス指定して、まあ、どこに行けるかっていうのを設定できる、あの、何でしょう、パケットのフィルタリングなんですけど、でこれでやることによってこの80番ポートしか許さないとか22番ポートしか許さないとかいうふうにしてサーバーを安全に運用しようという話です。でですね、僕使ったことなくて実は最近まで、なぜかというとオート別に使ってないとか開けないし、でサービスもそんないらないの起動させないし、でまあそれぞれ MySQL なら MySQL で Apache なら Apache でちゃんと入れたくないところはちゃんと入れさせないようにっていう風なのあるので、特にまあいいんじゃないかと思ってたんですけれども、最近使わなきゃいけない事実が、こいつメムキャッシュ D を使おうと思って、IP テーブルズ使わざるを得なくなりました。で、さっきこのページにあのメムキャッシュ D は、脆弱性ありますよ、まあ、脆弱性っていうかそのインターネットにそのままあるサーバーに開けとくと、誰でも使えるんです、ね、MySQL のノンパスみたいなもんで、で、IP の制限もできるんですけど、まあちょっと問題があって、でまあビットリーとかそういうところをインターネット上に置いてあってアクセスが可能だったと、まあ、つまり誰でも、Memcached サーバーにつないでそこでデータを書き込んだりとか読み込んだりすることができているようになったので、まあ、そもそもそれは何でかっていうと、さっき言ったようにこの Memcached 自体に認証機構がないで、まあ、インターネットからメムキャッシュ D にアクセスするのはまあ NG ですよみたいな感じです。多分基本的にはキャッシュとしての利用を想定しているので、まあ、ラン内とか要するにサーバーのバックエンドにしか使うことを想定してないんじゃないかな。ちゃんとその辺は運用次第かなっていう話なんですけれども、だから流行ってるからって言ってポッとその辺に置いちゃうとダメです。で、認証機構も IP による制限もできません。でサービス起動したら自分でちゃんと守ってください、ね、その Memcached のポートをアクセスできないようにしてください、ね、ただ IP 制限はできるらしいんです。ところが一つの IP アドレスからアクセス可っていうのしかできない、はい、意味ねえじゃん。1個の IP アドレスから通すってことしかできないんですよ。よくやりたいのは、あの私やりたかったのは PHP のセッションサーバーとして使いたかったんですよ。セッションサーバーなんでフロントにいくつもこう立ててそこから、セッションだけを共有させる、それできないじゃんっていうことで1個の IP アドレスからしか言えなかったら、で、まあ、使えないなと思って、でもまあじゃあちゃんと IP テーブルで設定するかということで、買ったんですけど、結構これめんどくさくて私やってる途中泣きそうになったんですけど、なんかなんで泣きそうになったかっていうと、なんでもこうバンってやった瞬間に固まったみたいなことが多くて、戻ってこない。でそれでやってると、昔はね専用サーバーの時にこれやって結構で繋がらなくなったら終わりじゃんみたいなとこあったんですけど、まあ、クラウドとか VPS はまあ、コントロールパネルから再起動とかできますよねみたいな話で、で、IP テーブルズミスっても大丈夫なんで、この間ガンガンと勉強して予約できるようになりましたということですね。で、デモです、ね、じゃあここはここまでで途中動画消しますね、はい、はい。